炊事場となんかテントが立ってて、その奥に焚き火サイト、こっちが焚き火サイト1、今日使う方で、その隣にもう1個焚き火サイト2が、こっちは他のお客さんが使う。どっちでもいいって言われたけど1にしました。よし、じゃあ設営します。